おむきのご当地ラーメン、おまーめん。はい。無理をして、一個食べようということで。もう、胃の重さがすごいんですけどね。さっぱりしてるといいね。激煮ぼということで、煮干しなのかな。津軽煮干しラーメン。青森の。津軽煮干し。美味しそうだけど。これでもここほら、うん、麺がさらに美味しく、生麺茹でてうまいまま製法を使ってんだよ。生麺茹でてうまいまま製法。うん。すごい、ラノベのタイトルみたいに分かりやすい。そうね、ラノベはもう分かりやすくしないとダメっていう話だもんね。うんうん、それに近いですね。はい。なので、ただ5分なんで、うん、ちょっと5分ボードしようか。じゃあ、ちょっと成分表でもなって。何なの？成分表見てどうすんのよ。小山ブラック成分表。何入ってる？エネルギー313キロカロリー。うん、タンパク質 9.5 グラム。脂質 5.3 グラム。炭水化物 56.8 グラム。すげえな。食塩相当量 7.1 グラム。ああ、多いね。カルシウム 119 ミリグラム。なんか、あれ？でもこの一食で脂質がたった 5.3? 脂質少ないんだね。これかなり意外なんですけど。結構ダイエット食ですよ。ダイエット食ではないと思うけど。脂質制限って意味だと。あ、でも本当だ。こっちは、うん、13あるわ。そう、普通は10超えてくるんですよ。脂質。それ低いね。小山ブラックは油そんな使ってないのかな。ノンフライ麺だからか。これもノンフライ麺。これもノンフライ麺。だから、もともと油っ気がそんな強くないのか。出汁があまり使ってないんじゃない、うん、そういう系の出汁じゃないんじゃない、うん、動物系の。筋トレ向きの小山ブラック。まあ糖質でね。うん、筋力をね。炭水化物 56.8 なんで、これ食ったら他のものに制限が出る。うん。あとは、これは博多豚骨はすごいでしょ。博多豚骨は、おお、そうでもないわ。脂質 10.4 グラム。まあ10ぐらいか、大体。タンパク質は 13.9。タンパク質豊富。これも脂質5だよ。へぇー。定位置ちょっと高いわ。天一高い。天一17。ほんとだ。天一のこってりは脂質17。ああ、じゃあやっぱこってりさせるとそうなってくるんだ。上がってくんだね。うん。うん、でも思ったほどではなかった。カップ麺。意外といけるかもしれない。嘘。いや、それがね、トレーナーに、ラーメンもし食うんだったら、うん、どれが一番マシですかって聞いたら、豚骨系ですって言ってた。ああ、そうなんだ。意外じゃないですか。なんか、一番太りそうな気するのに、うん、豚骨が一番いいんだ。もし、もし食べるんならどうしても食うんだったら豚骨って言って、うん、ほうほう、そうなんだ。なんでなんだろう。タンパク質が豊富だから。醤油、あー、タンパク質の問題かな、うん。まあ確かにこのこれとかとタンパク質 11.7 あるよね。そこそこありますよね、やっぱ豚骨ベースだと。これも脂質 6.7 低いですね。鶏塩さっぱり系だから。鶏塩うまそうだな。長田さんさっぱり系がお好みなのね。そうだね。なんか、うん、ごちゃっとしたパッケージに全く惹かれてないもん。横浜豚骨屋とか、これ多分家系ラーメンに近い。あ、家系だね。ね、俺はこういうのが大好きなんですよ。濃いの、それ。食べることあります？ないない。もう油がレイヤーが違うんですよ。いやーもう無理無理。麺とスープと油のレイヤーが違う。なんで3つレイヤーがあるのか。普通スープと麺のレイヤー、あとまあ何具材の3層でしょ。スープの上になんかアクリル板を置いてるみたいな感じでコーティングされてる。いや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 、油で。無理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 。油たっぷりで頼むとそうなるんですけど。無理無理。一度行ってみたら多分その暴力的な炭水化物と油のバリアージュにやられます。どうやられるの？もう食わずにはやられないと。あ、本当？人間の欲望に出だした。前向きにやられる？前向きにやられる。なんか欲を満たしてくれてる感はすごいよね。これあれだからね、生まれて初めてあの天屋の天丼食べた時は、うん、今では普通に食えるけど、初めて食べた時にあの俺の味覚になくて、結構油っぽいもの受け付けないかった、ね、ったのよ、うん、の頃から。お、親が油使わない人だった、ね、うちの親全然使わない。油を使わない人。え、だって唐揚げを油に入れないんだよ、うちの親。焼く派。焼く派。ああ。え、唐揚げを焼く？いや、そういうとこありますよ。あるのよ。唐、うん、焼きじゃん。揚げてねえじゃん。唐揚げを、薄く油敷いて、その上でもうずっと焼くみたいな感じで。唐、うん、揚げ粉つけて、もう焼くんですよ、ね。そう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 。時間かけて焼くの。初めて聞いたそんな調理法。でも、美味しいよ。カリカリになるから。手間かけてくれてたんですね。そう。で、
何衣ももうほぼ使ってない、もう片栗粉だけみたいな。もうなんか健康に良さそうじゃないですか、うん、余計な油使って。まあ多分そういうつもりだったんじゃない、うん、そうすると、まあ、長間さんみたいに悪い油を受け付けなくなってくる。悪い油体が拒否る、うん、これあかんってなっちゃうんだよ。マックとかどうですか、マックのフライドポテトとか。マックもどうだったかな。マックはさすがに初めて食べたのだいぶ小さいから、うん、ちょっと記憶にないけど、これじゃあちょっと、うん、激煮か。煮干しの匂いすんごい。もういかにも煮干しの粉でスープ染まってますって感じ。うん、うん、どうぞ。俺っちのも置いといてあげて。オッケー。優しい。優しいでしょ。僕ちゃん優しいでしょ。俺っちのことちゃんと考えてるから。やっぱり分け合わないとな。うん。あーダメだ、手が痛すぎる。カジサだけじゃないのパワーが。うっそー。カジサご自慢のパワーが発揮できなくなってる。マジで人間片腕使えないだけでこんなにもパフォーマンス落ちるよ。そりゃそうよ。やばいっすよ。煮干し。煮干し。煮干しの味しかしない。そんなに煮干し。ただうまい。あ、カルシウム豊富そうだ。あと、麺売ってる、麺を売りにしてるのはわかるわ。麺美味しいわ。うん。お箸ある？大丈夫？あー、いい匂い。うん、麺のシコシコ感美味しいよね、麺、うん、煮干しすごくない？すごい。うん、相当量の煮干し入ってるね。こりゃ煮干し。そしてあれだけ食べた後に食べても負けてないから、これ味濃いんだな。濃いですね。うん。煮干しの味はやっぱ鮮烈ですね。うん、俺、父のところには結構残ってんの？いや、ちょうどいいぐらい。うまいっすね、これ。うん、そう、美味しいね。じゃあ、美味しいということでね。散々待たせて食べて美味しいっつって終わりだから。お腹いっぱいだから。じみじみ思う。10代の頃の胃袋を取り戻したいってこと。いっぱい食べたいの。いろいろ食べても大丈夫な、平気な体が欲しいね。平気な体が欲しい。でもあんまりそういうのまた言ってると、なんか老人会って言われるからやめようぜ。なんか。癖になっちまってんだ。そう、年齢感を出していく。うん、君にもすぐわかるぞ。わかるぞ、うん。はい、ということで。美味しかったということです。美味しかったです。美味しかった。